次は最寄りの1号車から3号車です。京都出ますと途中、新大阪、新神戸、岡山、広島、新山口、小倉に停まります。今日も新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。電車は前から16号車、15号車の順で一番後ろが1号車です。グリーン車は8号車、9号車、10号車、自由席は1号車から5号車です。この列車は全席禁煙となっております。タバコを吸われるお客様は喫煙ルームをご利用ください。通車の喫煙ルームは3号車、7号車、15号車、グリーン車の喫煙の列車は10号車になります。この列車は途中、名古屋までの各駅と小田原、新横浜、品川に停まります。ご乗車ありがとうございました。このホームのエスカレーター、エレベーターは中ほど8号車、9号車付近にございます。どうぞご利用ください。のみ3号博多駅、まもなく発車いたします。512号東京行き発車いたします。ドアが閉まります。駆け込み乗車をおやめください。後ろ終了です。